では奥の方からお名前を教えてください。聖教学園中学校3年生の青木すみれです。聖教学園中学校中学3年生の坂本結衣です。よろしくお願いいたします。お願いします。それではまずは青木さんに伺います。このクラブはどんなクラブなんですか？聖教学園合唱部は声を合わせ心を一つに、聴いてくださる方の心に響く歌を歌うことを目指して毎日楽しく活動しているクラブ合唱部です。坂本さんから のフォローも入って2人の仲というか3人の、ね、仲の良さっていうのが今のやり取りでも分かりましたよね。そうですね、うん、やっぱりね緊張する歌の後にねこんなインタビューが ね待ってるとね申し訳ないです、うん、でもありがとうございます。そしてねお三方きっと仲いいと思うんですが、うん、部員はどれぐらいいるんですか？青木さん、中学3年生から中学1年生まで合わせて合計22人います。あ、結構多くの皆さんで頑張ってらっしゃるんですね、うん、そして今回の曲どのように決めたのか、では坂本さん教えてください。今回の曲は3人で1段階レベルアップできる大会にしようという意味を込めて日本語ではなくイタリア語の曲を選曲しました。イタリア語でもね、まあ歌うというのも難しいのにもかかわらず言語も難しかったと思いますが、どんなところに、はい、気をつけた、どんなところを聞いてほしいというのはありますか？日本語とは違って発音が難しいところがあったので3人で発音から練習したり、複雑な音程を取るのに苦労したんですけど、今日はその3人で合わせた和音を聞いていただけたら嬉しいです。美しいハーモニーでした。本当に2人ともありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。